造反で窮地を逃れた劉備は江東の孫権と合流し同盟して曹操軍を破った。その後劉備は鄭州を足がかりに益州まで半島を広げ、天下は劉備の蜀、曹操の呉、孫権の呉による並立状態となった。各国が一進一退の攻防を繰り返す中、呉は魏と共同戦線を展開し、劉備と離れ鄭州を守る関羽を韓城で打ち倒した。劉備が孤高と頼み、張飛が義兄と慕う男の死の知らせは蜀を大きく揺り動かした。バカ野郎、兄者がやられたんだ。敵討たねえで天下だなんだと言ってられっか。遺恨に惑わされ大局を見失ってはなりません。天下三分は強大な曹操に抗するために呉と組んでこその策。今その方針を崩しては。趙、もはや策の問題ではないのだ。殿。雲長、弟を殺されて黙っていられようか。兄者とここまで気持ちが一緒になったのは初めてかもな。ああ、よく解く。雲長の無念は私たち兄弟で晴らそう。
炎だ。この炎、私の不明が招いたのか。わーい、また出ちまったな。さあ、観光犯暴れるぜ。これで戦局は我らに傾いた。全軍進め。
禁止。
さあ進軍を開始しましょう。どうした、気抜けちまったか。よくとく、私は。なんで今になって自分がしたことを悔やんでんのか。しゃあねえか、これまでは大義があったからな。でもこうでもしなきゃ先へ進めなかった。そうだろ、先へ。